優しくて明るい面白い男の子ヒロクです。ヒロハロロー、ヨヒロー、はい、どうもこんばんは、YouTuber、ヒロキでーす。今回は、初の質問コーナー、イエーイ。質問コーナーですね。質問コーナー、質問、質問、まあ、どっちでもいいや。質問、質問、質問、質問。今回はね、前回ね、僕、まあ、初の質問コーナーしようぜっていうことで、皆さんね、ファンの皆さんにコメントを、まあ、してくださり、まあ、いろんなね、コメントを、まあ、考えて、まあ、書いてくださり、コメントに。で、まあ、それをね、僕が、見て、で、まあ、全部ね、多すぎるよと。で、今回、質問コーナーやります。第1回初の質問コーナー。イエーイ！うわー！質問コーナーね、僕もね、初やるんで、全部ね、コメントを、まあ、皆さん書いてくださり、本当に、ありがとうございます。マジ感じ。はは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 いっぱいおるなぁ。これ来たか。好きな芸能人は誰ですか？いっぱいおるなぁ、芸能人って、キリからキリまで、ピンまでおるじゃん。キリからピンまでおるじゃん。芸能人誰がおるかいね。やっぱり、僕の芸能人は、カメラ倒れんな、カメラ倒れんな、イエーイ。好きな芸能人はカメラ倒れんな。そういう芸人おるか、アホ。なんでカメラ倒れんな、芸人おるんね。芸人はカメラ倒れんな。いや、おらんわ。そういう芸人おらんわ。いやいや、おかしいやろ。なんで俺が言うねん。なんで俺が言うねん。いや、もうね、僕ね、好きな芸能人はね、ヤックンですね。こらーあんたら調子乗んな、俺の髪を触るんだ、気持ちいい、あ、触りたい、触りたい、触るな。ヤックンです。僕の、好きな芸能人はね、ヤックンです。じゃあ次、人生で一番嬉しかった瞬間を教えてください。ああ、これね、僕まだ、死んでないんですけど。僕まだ死んでないんですけど。いやー、人生、まあ、いろいろあったね。やっぱり、これだけは言っときたい。僕ね、まあ、前まで、Twitter、SNS、しとったんですけど、今の炎上自体でもう今やらなくなったんですけど、その、やった頃、ツイッターとか SNS とかやった頃に、なんとね、人気 YouTuber、ヒカキンさんから、フォローしました！これマジマジ、感謝感激、激激、うーん。もうめっちゃね、その時は嬉しかったんですよ。もう涙、涙、涙。涙のピピピピ、うーん。はい、次、好きな女優さんは誰ですか？好きな女優さんね、橋本環奈でーす。橋本環奈です。カメラ倒れんなー、いや、おもろないわ。おもろないわ。カメラにそんなこと言われたないわ。日本語おかしいね。お前おかしいやろ。お前もおかしいやろ。全部めちゃくちゃやねんか。いやー、カメラ倒れんな。いやー、だから俺三脚買えって、なんで三脚買えへんのよ、俺なんで三脚買えへんのよ。三脚なんで俺買ってないんや。アホやん、俺アホじゃん。
橋本環奈ですね。じゃあ次、監視されてるって本当ですか？誰がそれ質問せいで言った？監視されてるって、本気にしないでください。待って、お前、これのことか？これ禁止。これ、ただシール貼っただけ。皆さん、俺、違うって、本気にしない。いやこれ、このことでしょ？何アホな質問聞いとんねん。もうおかしいやん。そういう質問ちゃない、ちゃうやん、そういう。それ、俺も言え、はって答えるわ。違います。次。ヒロクさんの夢は何ですか？これね、もう夢越しちゃいましたね。僕ね、YouTuber になりたい。僕、ヒロクさんの夢は YouTuber になりたいと、あと長生きですね。まあ長生きはまだまだこれからやります。ヒロクさんの夢は、YouTuber になりたい。いつかヒカキンを越しやるぞ！YouTube のコツを教えてください。YouTube のコツか。まあ、僕は、ただ、YouTube のコツって言っても、まず、先輩方の YouTuber を見て勉強してください。じゃあ次。ヒロクさんなら YouTuber ではたまらず、歌手としてもいけると思ってるのですか？そこら辺はどう思ってんの？いや、上から目線。上から目線。どう思っていますかじゃろん。どう思ってんの？上から目線やないか。上から目線。いや、俺、なな、ちっちゃおまじゃー。おー、歌手、俺、歌手は俺ね、歌、音痴だからね、はっきり言うと、俺音痴だから、まあ、YouTuber でいいんじゃない？ずっと今は YouTuber。うん、次、好きな AV 女優作品を教えてください。誰がそれ聞いてって言った？誰がそれ質問にせえって言った？もう、あれ、アホか！いや、今言う場じゃないやろ、これ。これも答えんとあかんの、これ。これも答えんとあかんの？好きな AV 女優作品を教えてくる。好きな AV 女優作品を教えてください。これも答えんとあかんの？なんでこういう質問するねん。アホか。だったら他の質問にせえよ。いや、これ言いたくないな。恥ずかしいな。いや、恥ずかしいな。これも言わんといけんの。恥ずかしいな。いや、質問の、ね、立場変わってんねん。好きな AV 女優。深田恵美。作品を教えてください。いや、カメラ倒れんな。いちいちカメラ倒れんな。お前おかしいやろ。お前なんやねん。吉本芸人に入れや、お前。いや、これ言わんといけんの。いや、女優だけでええやん。作品、なんでや。具体的やろ。深田恵美 OL、上司と、セクシーポーズを取る瞬間。次、好きな食べ物は何ですか？あー、これいっぱいあるね。ラーメン。好きな、アニメは何ですか？ミヒ。ヒロクさんは TikTok されてますよね。一番好きな TikToker さんは誰ですか？いっぱいおるな。ピンからキリまでおるな。もうええわ。お前しんどいね。お前ほんとしんどいね。いちいちカメラ倒れんの。お前しんどいね。いちいちカメラ倒れて俺ツッコミはしんどいね。ほんましんどすぎる。もうやめて、もう。しんどいね。今度やってるちゃうね。お前。吉本芸人か、ここは。ちゃうね。もうしんどいね、お前。いや。
もう一番好きな TikToker、僕 TikTok してますよ。TikToker さんも、TikToker さんもね、もうピンからキリまでおるけーな。もう、困っちゃうよね、ほんまに。僕はね、TikToker さんは、影井ひなちゃんが好きです。影井ひなちゃん。影井ひなちゃんが好きです。いつも見ております。いやー、最後の質問か、これ。最後の質問、まともな来いや。最後の質問、まともな来いや。ヒロックさんが心に残った名作ありますか？これまとも、これ名作か。あー、なんと、ジョー先生。知らんねえ。今の子供は知らんねえ。俺も知らん。なんやねん。まだ一個、この、次、この先の考えになるんですけど、今すぐの話じゃないんですけど、結婚する予定はありますか？なんやねこれ！なんのことやこれ！いや、質問は、違うやろ！もっと違う質問せえや！なんでこれ質問すんの？これも答えんとあかんの？おかしい。これも答えんとあかんの？おかしいね。大体これ質問するとおかしいね。結婚する予定、まあ、今は結婚せんけど、僕もいつか結婚したいな。誰かと。白石麻衣だと。北川景子だと。はるか。まあ、いっぱいおるけどな。はい。というわけで、質問コーナー、やりました。あのね、全部はね、答えれんかったんですけど、またね、質問コーナーとか、そういう、まあ、コメントを、まあ、受け付けておりますので、まあ、今回は、受け付けた分、全部じゃなくて、まあ、時間次第限りで、コメントを、答えました。で、まあ、まあ、次ね、まあ、質問コーナーできたらしようかなと思います。またね、僕の質問コーナーが増えていきます。まあ、いっぱい、質問コーナーしたいと思います。今日はね、もう初の質問コーナーで、僕も緊張しました。ね、一つ言っていい？質問コーナーは、書いていいんですけど、変なことは書かないでください。例えば、セクシーの系とか。それはまた別、おいと。これで終わりたいと思います。質問コーナー、待っておりまーす！じゃけカメラ倒れんな。お前しんどいな本当に。お前しんどいカメラ。どういう成立や。お前しんどいなほんま。カメラいちいち倒れて、俺はどういう気持ちになってんのや。おかしいわ。お前のカメラ倒れるタイミングおかしいねお前。まなんでカメラ倒れんの。なんで俺が突っ込まんといけんの？カメラ倒れない。しんどいな。お前、本当にしんどい。一つって、お前、しんどい。本当に。しんどい。いや、だいだいさ。カメラ倒れない最後まで見てくれて、ありがとう。インスタ、TikTok、Facebook もやってますので、そちらもチェックしてください。チャンネル登録、よろしく。